はい、皆さん、こんにちは。ヨッシーです。それでは、ミストシャープ3始めていきたいと思います。はい、前回の続きからですね。前回、シャープ2の振り返りということなんですが、前回はタワーローテーションで宇宙船ですね。タワーローテーションで宇宙船に合わせて、エレベーターに乗って上に行きました。で、そこで、59ボルト、鍵のところですね、に行ったら59ボルトっていうパネルがかかっていたので、それを電力室に59ボルト打ち込んで、宇宙船のね、59ボルトで電力が宇宙船に届くようになったので、それで、宇宙船の中に入れるようになりましたと。扉がね、開かなかった扉が開くようになった感じですね。で、そしたらそこの中には謎の鍵盤と謎の機械があって、それをどうしたらいいのかっていうのがわからなかったところですね。はい、まで行きましたと。で、今回はそこからの大会ですと。で、前回のね、シャープ2の終わりにも言ったんですが、ここからどうしたらいいかっていうのは、もうあとやれることとしたら、ここの本棚にある読める本を読んでいくっていうことぐらいしかないわけですね。ユーザーができることとしたらね。というわけで、読んでみましょう。読める本をね。まずこの青い本かな。青い本読んでみようか。はい。というわけで、ここ文章がね、あるんで、これをちょっと読んでいきたいと思いますね。はい。ほんの少しの前まで、私は何も聞こえない静寂の世界を楽しんでいた。なぜだか、着いたばかりのこの世界では、あまり歓迎されていないようだ。だが、全く住民のいないのに歓迎というのも少し妙だ。ただの気のせいだろう。この世界は非常に美しい。はっきりとしたことは言えないが、いつの日か私がリンクした時代が恐ろしく最低のところだと日誌に書かなければならないと思う。丘の上に立ってみると、下には緑の草原が広がり、森がそこに、そこ、そ、そこここにある。霞んで見えるぐらい、遥か彼方にかなり大きな湖がある。その水の青さは、ここからでもはっきりと手に取るように鮮やかに見える。鮮やかで合ってる、これ。合ってるね。鮮やかに見える。空気はあくまでも爽やかで、空に白い大きな雲が輝いている。なんとなく心がワクワクするのはなぜだろうか。だが、またあの妙な感覚に包まれた。ひょっとすると、北から吹いてくる熱い微風のせいだろうか。風が吹くと不愉快なほど意外に熱く、皮膚が焦げるようだ。はい。なんか、あれかな、なんか変なところのいるらしいですね。なんか美しい、この世界は非常に美しいって書いてあるから、美しい世界にいると。で、なんかでもなんかいろいろあれだな。ここには丘の上に立つと下には緑の草原が広がって森がある。だけど向こうの遥か彼方には湖が見えるよ。水も青いよっていうことで、なんか美しい世界らしいですね。草原もあれば湖もあって、で、空には白い雲、がかかっていてと。なんだけど、風が吹くとなんかすごい暑い、不愉快なほどに熱く皮膚が焼けるような熱風が押し寄せてくるみたいなところにいるとなってますね。じゃあ次のページ。こんな時はできるだけ気にしないことだ。ただ景色は本当に素晴らしく、日没の眺めは特に素晴らしい。オレンジ色と赤色が水平線を染めている。もう日が沈み、随分経つが、まだ水平線は赤く輝いている。暗い赤色が水平線から流れ出て、黒い空と混じり合っている。またあの変な感じがした。もう気のせいなんかじゃない。それより明日のことを考えて、もう眠りにつこう。明日はさらに探検するつもりだ。それには体力が必要だから。しかし、突然家に帰らなければならなくなった。私は今までにこれほどの恐怖を経験したことがなかった。私が目覚めた時、すでに地面は揺れ動き、至るところで爆発が起こっていた。巨大な火の玉が空から降ってくるので、私は命の危険を感じ、すぐに出発することにした。戻るときにはミストに通じる本を持っていくことにしよう。あそこに置いてきたものは紛失し使い物にならなくなっているかもしれない。えーと、まずは、あれですね、この、さっき1ページ目の時は、昼間かな、昼間だったんだけど、ここで、日没を迎えてますね。日没になって、日が沈んで、で、明日も探検があるからもう今日は寝ようと。で、寝てるんだけど、起きた時かな、起きた時に、なんか地震かな、すでに地面が揺れ動きって書いてるから、地震が起こって、なんかもう至るところで爆発が起こっていたってなってますね。
火の玉が空から降ってくるってのは、だから火山でも爆発したのかな。火の玉が空から降ってくる。もう命の危険を感じると。やばいですね。もうこれはすぐに出発しないといけないと。で、戻るときには、ミストに通じる本を持っていくことにしよう。って書いてるから、まあ、ミストに通じる本を持っていくらしい。あそこに置いてきたものは紛失し使い物にならなくなる。あ、だからもうあれか。なんか火の玉が降ってきて、もう大変なことになってるらしい。美しい世界が一変して、天変地異みたいな感じになったらしいですね。はい、じゃあ次。この世界と離れていたのは、ほんの3ヶ月に過ぎないのに、戻ってみると全くの別世界になっていた。砂漠のような不毛の土地に変わり果て、あちこちに巨大なクレーターが口を開けている。不思議なことに私が一夜を過ごしたあの小さな丘はそのままだ。隕石はその辺りには落ちなかったようだ。まるで荒廃の中のオアシスのような存在だ。あの熱く気持ちの悪い熱風は燃え尽きたのか、今は快適なそよ風に変わっている。この点においては随分ここも良くなった。ただし、良くなったことはそれだけかもしれない。最初にこの世界に来た時、見たあの素晴らしい湖は、今はもう完全に干上がってしまった。その代わり、別のさらに大きな湖が出来上がっていた。円形の巨大な隕石が落下し、中央の部分から隕石が、違うな、中央の部分から岩が吹き出て、湖になったのではないかと思う。それ以外は、この世界すべてがまるで砂漠のように見える。もう少し詳しく調べてみなければ、はっきりしたことは言えないが。はい、なんか、天変地異が起こって急いで戻った、その世界からミストのつながる本を持ってなんかどっか行ったんだけど、3ヶ月ぶりにこの世界に戻ってきたら、なんかもう別世界のように変わっていたらしいですね。もう隕石みたいなのが落ちてきたから、もう砂漠のような土地になって、美しいね、草原とか湖とかあったんだけど、もう全部荒廃していると。そういうのがなくなってね。ただし、あの夜に寝てたところの丘の上だけ、そのまま隕石が落ちなかったとか書いてますね。らしいと。で、気持ち悪かった熱風も今来なくなってる。よと。でも湖も干上がってるし、で、隕石が落ちてきて新しく別のところに湖ができたと。でも砂漠のように荒廃してるらしいですね。美しい世界が変わったと。はい、じゃあ次のページ。この世界は視覚的な刺激は乏しいが、耳に訴えてくるものはたくさんある。いろいろな音が絶え間なく聞こえてくる。そのうちのいくつかは聞こえてくる場所を突き止めた。私はいつもキャサリンが言う通り、どんなものにも美点を見つけるようだ。昨夜私はシューという嫌な音がするので目が覚めた。体は汗をかき、手を近くの小川に浸して冷ますほどの猛烈な暑さだった。いつの間にかあの熱風が戻り、低い地鳴りもしている。私は少し離れたところまで歩いていき、大地から赤い炎が吹き上がっているのを見た。すると突然、地面に亀裂が入り、それは瞬く間に大きく開き始めた。亀裂は止まることを知らず、さらに大きく広がっていった。その騒動もやっと収まり、鈍いうなりだけが残った。こんな状態にもかかわらず、私はこの亀裂は利用できると考えていた。この亀裂から放出される熱が利用できるのではないかと思った。もう視覚的な刺激は乏しい。やっぱりあれね、荒廃してるから目に見えるところには、なんかもう灰色、一面灰色みたいな感じになってんだけど、音がいろいろ聞こえてくると。いろんな音が聞こえてくるんで、音はなんか豊富ですよって書いてあるね。で、いつもキャサリンが言う通り、まあ美点を見つけるようだと。まあ、そういう世界にも美しいところがあるよっていうのを見つけるのが上手らしいですね。この作者は。で、シューという音がするので目が覚めて、で、あれか、家の3ヶ月前にここに来た時に熱風があったというやつがまた復活しているらしいですね。で、地鳴りもしていると。で、大地から炎が上がっているから、まあ火山かなまだ火山は動いてると。っていう感じですね。で、亀裂ができてるけど、そこから熱風が上がってくるから利用できるんじゃないかっていうのを考えているということですね。はい、次のページ。イラストが書いてある。これが亀裂から熱風を利用したなんか、いいイラストというか、こう考えてるのかな。
はい、じゃあ読みますよ。亀裂はこの世界の地表を引き裂くことで、新しい地底への探検を容易にしてくれた。気持ちが悪くなるほど暑いが、亀裂の中の洞窟へ行くことができるということが分かった。この惑星のこの惑星の地殻の深部を探検して、発見した広大に広がる地下洞窟網の地図を作り、すべてを探検し終えるにはきっと何年もかかるだろう。地下に到達するもっと安全な方法を探すつもりだ。さらに興味深いのは、この時代はどうやら一人で勝手に変化しているようだ。それが真実かどうか確かめたい。そのためにはもう一度外の世界に出て、自分が戻った時にどのように変化しているかを確かめた方がいいと思う。良い機会だから、シーラスとアクナーの安否も確かめてこよう。再びこの時代に戻ってくるときには、いろんな道具を持ってくることにしよう。地下探検に行くために絶対に必要になるだろうから。はい。新しい亀裂、なるほど。地表を引き裂く。だから、地底にも、まあ、地底を探検したいらしいと。地底を探検しやすくなるってことかな。亀裂ができて、まあ、地下に行きやすくなってよっていうことなんで、地下を探検しようとしてるっぽいですね。僕が書いてるんだ。これ、深部を探検して、発見した広大に広がる地下洞窟の地図を作り、だからもう探検済みなのか。探検したら広大に広がる地下の洞窟があったんで、その地図を作ったと。だけど、まだ全部探検し終えてない。探検するには何年もかかるよ、と。なるほどね。安全な、まあ、ちょっと危険だから安全な方法を探してますよって感じでね。で、この時代は勝手に変化していると。自分でね。なので、それが正しいか確かめたいよ。で、それを確かめるためには一回、その世界に出て、また戻ってきた時にどう変化してるのかっていうのを見た方がいい。で、シーラスとアクダーの安否も、それが外の世界に出たついでに、シーラスとアクダーの様子を見てこようって書いてあるから、おそらくこの本を書いてる作者は、まあ、アトラスですね。アトラス、まあ、キャサリンがって書いてあったし、シーラスとアクナーのって書いてあるから、まあ、アトラスがこの本を書いてると。まあ、秘密のメッセージでも言ってましたね。私の本がダメにされてしまったっつってね、ライブラリーにあるね。だから、ここにある本は、アトラスが自分で執筆した本、まあ、本というか日誌みたいな感じかな。この世界に行った当時のことを日誌としてなんかこう書き残してるみたいな感じっぽいですね。はい。で、地下を探検するにも道具が必要になるから持ってこようと。はい。ここは驚くほど原料が豊富にある。これで必要な道具はすべて用意した。基礎的な必需品はどうしようかと考えたが、ここで必要なものはすべて手に入るので、持ってくることをやめにした。鉄はもちろんのこと、天然のチタンもこの世界で発見した。私は仕事を始めるのがますます楽しくなってきた。これで準備はすべて完了した。さあ、明日が待ち遠しい。夜に必要な原料はここにある。夜じゃない、私だ。私に必要な原料はここにある。私がこの時代に付け加えるものは、その大部分をほぼ1年以内に完成できると思う。私は自分の手を使って仕事をすることが好きだ。それは文章を書くことも、物を作ることにおいても。私は今日、橋作りに取り掛かった。そして、では、ここで文字が切れてるね。こっからなんか文字がかすれてるね。必要な道具を用意して、特になんかいろんな道具を持ってこなくても、この時代、ここの世界にはもう必要なものがあるから別に一家持ってこんでもっていうらしい。で、天然のチタン、鉄もあれば天然のチタンもあるよ、この世界にねってらしいですね。で、仕事をするのが楽しみにしてて、私がこの時代に付け加えるものはその大部分をほぼ1年以内に完成できると思うと。だからアトラスがなんか世界に干渉してるっていうのがここで読み取れますね。この時代に付け加えるのは大部分を、1年で完成できると思うとかって書いてるから。で、自分の手を使って仕事をすることが好きだ。文章を書くのも、はい、らしいですね。で、ここで、意味深に切れてると。で、次のページは次のページも文字がかすれてますね。イラストが書いてあるって文章も途切れてると。うまく、そして私は決めた。3メートルではまだ支えには不十分だ。ではある。なので、なんかこう、考察というか、なんかメモ的に書いてるな。
またここも驚くほど強い。で、ここのイラストは宇宙船のイラストですね。謎の鍵盤と謎の機械があったやつね。私の発明した中で最も価値のあるものになるはずだ。私はそれが一緒に来るとは思わなかった。この辺も全部書かれてないね。消えてるのかな、書いた文字が消えてるな。私には疑念がある。8ではなく14なら何とかやれるだろう。ちょっとわからんですね。何が書いてあるのかね、これだ。この辺から復活していけるのかな。もう疲れ果てた。完成して、完成してとて、もう疲れた。完成してとても嬉しい。チャネルウッドに残してきたシーラスとアクナーを連れて戻る。彼らだけ。チャネルウッドに残してきた。彼らはここで見るものすべてを楽しむだろう。この時代もようやく落ち着いたようだ。隕石が近くの表層に穴を開けることにより火山活動を起こす発端になったのだと思う。だが、地震はもうほとんどなくなった。たった今気づいたことだが、奇妙なことにこの日誌から過去18ヶ月にも当たる部分が消えてしまっている。はい。チャネルウッドに残してきた彼らはここで見るものすべてを楽しむだろう。シーラスとアクナーを連れて戻る。彼らだけ。チャネルウッドに残してきたシーラスとアクナーを連れて戻る。これはどういうことでしょうかね。前のページでシーラスとアクナーを連れて、ついでに、連れてくるというか、様子を見に行くっつってたのか。様子を見るって言ってて、で、残してきたシーラスとアクナーを、この前が切れてるからさ、前の文章がよくわからんけど、シーラスとアクナーを連れて戻るはどうなんだろうな。シーラスとアクナーと一緒にこの時代に来ていて、この世界に来ていたんだけど、この18ヶ月のなんかやってる間に、用が終わったから、じゃあシーラス・タクナーと一緒に連れて、なんかどっか別のミストに戻るとか、っていうことを書いてるのかな、これは。チャネルウッドに残してきたって書いてるから、チャネルウッドにまた残してきたんだろうな。で、隕石が穴を開けることで火山活動を掘った。なるほどね。隕石が降ってきて、で、表層に穴が開いたから火山活動が起こすようになったと。らしいですね。で、今はもう地震が起きてないと。で、このやっぱりね、18ヶ月、この過去の前のページ、18ヶ月前にずっと書いてたんだけど、それがなくなったということですね。はい。あるね、ここなんか図がね。はい。幸いにも、建設のメモの大部分は別の日誌に移しておいたので助かった。この世界の多くの謎は未だに不可解なままだが、いつかはっきりとした論理的な回答を導き出すことができるだろう。その時代に近いうちに行ってみたい。とりあえず今はこのままにしておくしか術がない。なるほど。18ヶ月の建設のメモ、あそこの消えてたところはちょうど建設のメモが書いてあったんだけど、それが消えてたと。なんだけど、その部分に関しては別の日誌、この本じゃないところに移しておいたんで助かったということですね。で、まあ、この世界の多くの謎はまだ不可解。だから解明しきれてないよと。だけど、いつかは、まあ、論理的にね、回答を出すことができるんじゃないからしいですね。はい。で、ここ、気になるのはこれですね。ここに鍵盤があって、意味深に数字が書いてあると、1、2、3、4、5って書いてますね。これは、音で言うと、1はド。で、2は、オクターブ上のド。で、3は、レのシャープ。で、4がファ。で、5が、ラのシャープ。まあ、シのフラットでもあるな。まあ、シのフラットの方がいいかな。らしいですね。だからこれは、音で言うと、ド、ド、レ、ファ、シ、みたいなね、感じですね。はい。次のページには地図が書いてある。これはおそらく今ここに書かれている、書かれていた時代の地図ですね。らしいと。で、この先には、もうないね。ここ、丸ボタンを押してもさ、反応しないから、もうこれが最後のページか。はい。というわけで、本を読んだ結果、なんかいろいろ書いてあったけど、いろいろ書いてあったのと最後の辺のページに鍵盤がありましたね。なので、ちょっとあそこのドドレファシって書いてあったんで、ちょっとあれをね、今あるヒントというか手がかりとしてはあれぐらいなんで、あれを宇宙船のところの鍵盤に打ち込んでみましょう。はい、宇宙船のところまで来ました。はい、鍵盤。
とりあえずあそこの本に書いてあったやつ打ってみようか。これね、はい、らしいです。1、ド、レ、ファ、シ、はい。で、1、2、3、4、5、ド、レ、ファ、シだから、で、これをどうするかっていうのが、まあ、鍵盤弾いても別に何もならんですね。で、怪しいのはね、こっちなんですよ。鍵盤の後ろにあるこの機械。これね、まあ、これ、位置ずれたまんまなのか。1、2、3、4、5つってバーが5つあるんで、で、これ押したときに、これね、はい。このバーの位置にあるのが順番に並っていって音が鳴ると。つまり、あそこの本に書いてあった1、2、3、4、5のドドレファシーを、これ、ここで入力するんじゃないかっていうのがね、わかるわけですよ。というわけで、入れていってみるんだけど、これ難しいのがさ、これね、ちょっと待って。これさ、メモリとかないわけよ。そう。だから自分の耳で、はい。これ自分の耳で、まあ、チューナーみたいなもんだよね。これチューニングしないといけないんだよね、自分で。ドはどこだこれはどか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 みたいなね。やっていかないといけないと。これね、音感がない人は多分できないですね。音感があればできますけど。というわけでちょっと打ってってみましょうか。まずは、ド。ね、あれちょっと待って、行き過ぎてるこれ。これかこれっぽくないあれなんか違う。ちょっと待って。ここから行こうか。これが。あれむずいな。ちょっと待って、どうだよ。ちょっとね、もう一回聞いてみていいちょっとね、まず最初にどう合わせたい。最初の音を合わせさえすれば、あとは楽なんだけど、これよ。これ。この音、よく覚えて。はい。オッケー。はい。チューニングだからね。今の音に合わせるんだよ。どうってね。はい。やるよ。まずは最初の音は、入れたい。この辺かな。なんかね、このね、なんだ、狙ったところにね、ぴったりいかないのが嫌なんだよね。これね、十字キー上を1個押しても2個ずれるんだよ。だから、なんかもうちょっと、なんかこれさ、カーソル速度速いんじゃないカーソル速度をゆっくりにする方法なかったっけゆっくりにしないとさ、絶対できないよね。なんだこれ。なんかできない丸ボタンを押しながらはダメだし、×ボタンを押しながらもダメ。いけた。いけんじゃん。四角ボタンを押しながらだったら遅くなる。待って、これだったらさ、四角ボタンを押しながら、丸ボタン掴んで、スライド。いける。これちょっと、これでやってみよっか。ここね、これ。ドアこれ。ドアこれ。で、オクターブ上のドア。これ合ってるよね。これ合ってるよね、多分。では、ダメだ。これやっぱりずらさないとダメ。四角を押しながら丸で、これがどうだよ。これか合ってるわ。あとファ。
みだろ、これ、み。あし、ら、そうこれ。ちょっと待って、ダメ、もう、四角をしながら。これか。あとこれだ。ここだね。であとはし。ド、ド、レ、ファ、シだから、これどうだね。違う。レか。なんか違うんだよな。いや、合ってるか。ちょっとこれで一回打ってみようか。最後の音が違う。最後以外は全部合ってるわ。最後だけ違う。はい、行き過ぎてる。ちょっと待って。なるほど。どうだ。だから、しだから、これか。これいけてるんじゃない？これいけたと思うよ。はい。おい、シェイクタイムオッケー、いいじゃん。いいね。これさ、絶対さ、四角ボタンを押しながら丸で、このゆっくりでやらんと絶対無理だよ。四角ボタンの存在がわかんないとさ、ミスってるね、これね。はい。というわけで、この1、2、3、4、5のド、ド、レ、ファ、チを入力したことにより、このスライドバーを押したことにより、ここの今まで明かりがついてなかったところ、ここに本が出てくるようになりましたね。本が見えてるね。これちょっともう一回やってみようか。いや、いいね。ド、ド、レ、ファ、シ。はい。で、本が見えましたと。で、これ本クリックしたらどうなるのかっていうのが気になるんだけど、ちょっとね、その前に一個やりたいことがあるんだよね。はい。というわけで、本をクリックしたら先に進むんだけど、ちょっとね、やりたいことがあって、そのね、行く前に、ちょっとね、このピアノでね、このオルガンでもうちょっと遊んでいきたいんですけど、前回ね、シャープ2の時にね、猫踏んじゃったとかをね、やって遊んでみたんですよ。こういう感じね。とかでね、やって遊んでみたんだけど、もうね、これね、自分でカーソル動かしてやるのね、難しいんで、やるとね、やろうとすると。なので、これね、いいこと考えた。編集でね、なんか、うまいことやったらできるんじゃないかというところで、ちょっとね、やってみようかなと思います。はい。例えば、こんな感じね。はい。編集をすれば、こうやってね、猫踏んじゃったも弾けるようになるんですよ。綺麗な感じでね。じゃあ、例えば、これね、オルガンでしょ？パイプオルガンでしょ？パイプオルガンといえばやっぱりこの曲は外せないですね。はい、こちら。小風が途誕生っていうことでね、やってみました。いや、いいね。やっぱね、パイプオルガンの曲っつったら小風が途誕生だよね。これは外せないよね。でもね、やっぱ俺が一番弾きたいのはこれなんですよ。
はい。ベートーベン、エリーゼのためにでした。いやね、この曲好きなんだよね。子供の頃で俺もピアノ弾いてたけどさ、ピアノ教室通ってたりしたから、ピアノは弾けるんだけど、エリーゼのためにはね、好きでよく弾いてたよ。あ、消えてる。本が消えてる。今でも多分、もう最近ブランクがあるから弾けるか怪しいけど、エリーゼのためにはちゃんともう楽譜覚えてるんで頭の中にあるんで、弾けって言われたら多分弾ける。小風が途端調はね、あれだ。両手で弾けねえわ。エリーゼのためには両手で弾けるんで、あとは猫踏んじゃったとかはもう楽勝っすね。はい、じゃあ行きましょうか、先に。はい。で、これ音階をやることによって、本が、有効化されましたと。はい。というわけで、これをクリックしたらどうなるか。なんと映像が見えますね。なんか映像が見えるぞ。海があって、島が見えますね。あ、ループした。なんか岩があったりとかしてさ、なんか動いてるな。ちょっとじゃあこれ、クリックしてみようか、ここに。クリック。なんかブオーンつって音が鳴りましたけれども。はい。で、動くようになって。機械が見えるね。だけどさ、これ機械がさ、見えるんだけど、これ、押せなくなってるね。押せなくなりましたね、ここが。スライドバーもなくなったし。で、ここさっきまで映像がついてたやつもなくなった。で、後ろ振り返ると、なんかここも見た目が違うな、ここ。オリガンはオルガンも押せなくなってる。これ押してもさ、何も音が鳴らなくなってますね。で、水の音が聞こえるな。もうこれ、海じゃん、ここ。はい。なんと、外の景色が変わりました。あれ宇宙船から外に出たら、さっきまでミスト島にいたはずなんだけど、なんか違う風景が変わってますね。これはまた中入れる。もうダメだ。ここ扉クリックしても反応がない。はい。というわけで、これで、なんだ別の場所に来ることができましたね。で、ここはどこかというと、ミスト島からも違う場所に今飛んできてるんですけれども、これはさっき本で読んだじゃん。美しい島で、だったんだけど、ね、火山が噴火してなんかどうこうなってみたいな、アトラスの日記にいろいろ書いてましたけど、あそこで書いてあった世界に来たということになってますね。なので、ここはあそこの小説とか日記か。日記に書いてあった世界に今、主人公も飛んできたということになってますね。はい。なのでね、で、今飛んできた宇宙船にはもう戻ることができないんで、もう、なんだ、戻れないと。もうあとは進むのみですね。なので、こっから先に進んでいくんだけれども、はい。というわけでね、今回もね、キリがいいところまで行ったんで、今回、シャープ3はここで一旦止めようかなと思います。はい。でね、新しい時代に来ましたね。新しい時代に来たんで、次の、シャープ4では、ここの先を進んでいきますね。で、これが俗に言うセレーネ時代っていうところですね。時代がね、日記でなんだ、それぞれの時代というか世界というか、名前がついてるんで、これがセレーネ時代っていうところですね。セレーネ時代は、視覚的な要素は乏しいんだけれど、音がすごい、なんか、発達してるというかね、っていう風にね、日記では書いてましたけれども、果たしてどういう謎が待ち受けてくるのか、音をね、使った謎が来るんじゃないかなと。日記の通りであれば。あとは、地下がどうこう言ってましたけどね。地下を探検するのがどうこうとかってね、なんか書いてましたけど。あとは火山がどうこう言ってたんで、隕石が降ってくるか来ないかとかね。そういったところもちょっと、ね、楽しみなポイントではありますね。はい。というわけで、次回は、そこをね、一体セレーネ時代とは一体どういうものなのかっていうのをね、ちょっと、見ていこうかなと思います。はい。それでは、今回は以上で終了です。はい。では、ご視聴いただきありがとうございました。この動画がいいなと思ったら、高評価よろしくお願いします。このチャンネルでは、今後もいろいろなレトロゲームの魅力を皆様にお届けしていきますので、更新を見逃さないよう、チャンネル登録をお願いします。
はい。それではまた次回の動画でお会いしましょう。バイバイ。